本日の動画はうな重 N バンチルの2本でお送りします。おやすー、うな重買うてきたぜー。うなとと特上うな重1800円、大盛りプラス100円、肝吸い160円、合計2060円なーりさすが特上の大盛り、ずっしり重おう。これは後に理由が判明。こっちは肝吸い。去年は飲んでないので、少なくとも2年以上ぶり。土曜にしか飲む機会がない代物。うな重自体、ほぼ年に一度くらいしか食べることがない、わら。パカッとな。おお、これは見た目合格。最高やな。ほれー。ほれー、照りがえー。さあ、食うかな。あ、一応嬉しいと思ってきた。ピンボケ。粉山椒3つも入ってるということは、一切れが1人前のうなぎってこと？もちろん全部使うやで。辛いもの苦手なわいでも山椒は全然大丈夫。山椒って全く辛くないやん。辛味というより風味、香り付けやろ。麻婆豆腐とかにもたっぷりかける派やで、わいは。やれやれ。ようやくやで。ごちそうさまでした。いや、いただきます。わら。肝吸いから。うまいんかまずいんか、よくわからん。純粋に魚の臓物の煮汁やね。見える？見えんか？西太郎やないかい。ボーラー、わら。グロいでー。えぐいでー。まるで蛇かミミズやでー。味はまんまもうつ、わら。これ本当に肝？イカ腸管なんじゃね？うなぎいただきます。うん。これはうまい。
炭火の香ばしさ、タレと油が柔らかい身に調和してる。今ご飯落としましたね。食えよ。ある意味メインと言えるご飯は、これはあかん。水加減間違えたのかべっちゃべちゃや。うなぎが良いだけに残念。60点。ということで、今年の土用うなぎの感想終わり。ここからは最近の時事関係を語るでええ。今、世間注目なのがビッグモーター、損保関係やね。とんでもねえ企業だし、クズだと思う。街路樹を枯らしたり、伐採なんて言語道断だと思う。もやもやするのはそれ以外の事案。おっと、その前に、お釜を掘られた、現在の N ヤンの姿をご覧ください。まあ、こんなありさまですよ。もし、単車だったらただでは済まんかったはずや。下手したら多品出るで。やっぱりご飯まずいわ。で、N 番のことからビッグモーター事件に話を戻すで。真面目に仕事している方はもちろんいると思う、と。前置きしておくけど、車業界なんてそんなもんやで。マジで。車に限らず営業職は数字が全てなんや。なので、昔から思うのは、車屋だろうが、保険屋だろうが、不動産屋だろうが、銀行員だろうが大差ない。欺いて利益を出すことは日常茶飯事。戦後の背金第一主義が全ての元凶。一次産業、職人系のスペシャリスト。学者、開発系、蒸気などを除くと。詐欺師の気質がよ、国民賞詐欺師なのだ。Y の場合の話をすると、20年以上前に旗揚げしてから、基本車両は扱ってない。部品も自社オリジナルパーツ以外は当時もののみ。コピー品も、復刻レプリカさえ取り扱わない主義。というのも、若い頃非常に嫌な思いを何度も味わったからや。だからそういう思いはさせたくないんや。それだけ昔から当たり前のようにあったことということ。金、金、と数字を必死に追うものは気をつけた方がええで。自己責任の一言で。誰も助けてはくれないんやで。政府が貯金より投資を進めるなんて、終わってるで、この国。いい加減暗い話の話題を変えまして、この秋、多分だけど、久々に関東に CB400F 積んで上陸するで。いつ、どこの集まりに参加するかは極秘。当日まで、中の人の上層部しか知らんはずや。その上層部の人間に会うのが目的なんやで。まあ、事後報告になると思うけど、いずれ動画にすると思うので、期待せずに待っていてくださいませ。完食しましたー。おじやにほて前くらいの米は久々だったー。またご飯落としましたね。食い上がれなのだ。食わないつもりなのか、許さないなのだ。水分たっぷりのずっしりした米で腹いっぱいや。
べちゃ飯を好む方や、子供やお年寄りにおすすめや。ようやく昼起きになりましたね。食い上がれなのだ。ご飯粒には七人の神様が宿っているのだ。さあ、うなぎで脂っぽい口をきれいにしましてっと。しかし連日アホみたいに暑い日が続きますが、気をつけなはれやー。よしよし、きちんと片付けやがれなのだ。あらよっこいしょっと。ごちそうさまでした。最後までご視聴いただき、ありがとうございました。